山梨県。山梨の人ってあんま東京意識してないよ。関東の人って東京意識しがちやけど、山梨の人はもう山梨が大好き。東京は東京、山梨は山梨っていう。まあ、真面目な努力家が多いってやっぱよく言われるよね。平坦な地が多いけん、農業に適してなかったよね。じゃけ商業が発展してきたけん、ちょっとやっぱ商人気質なんよ。山梨の人が本気出せば、1日でほうとう5万食は売る。あとやっぱ富士山やね。富士山は山梨のものか静岡のものかずっと揉めとるイメージ。富士山のふもとで毎日つかみ合いの喧嘩しとるね。交代制ない。じゃあ明日お前が行け。プリンが弟のものかお兄ちゃんのものか揉めるみたいな。ほんでね、山梨ってね、無人っていう面白い文化があるんよ。月一で特定のメンバーで集まって飲み会やったり食事会をやったりするんよ。ほんでその食費とかとは別にちょっと金を集めるよね。その金はメンバーが交代に使ったり、あとそのメンバーの活動費になったりする。鎌倉時代からある文化らしい。もうよその人が聞いたらなんかめっちゃ怖い儀式かなと思うよ。明日無人参加するって言われたらバリビビる。なんすかそれ。あと山梨って高校生の原付免許取得率が1位なんよ。下手したら高校のカリキュラムに含まれとるよね。校庭に原付の練習場があると思う。ちゃんとウィリーの授業もある。あとやっぱ山梨、俺もね結構よく行くんだけど、湖が多いイメージやね。めちゃめちゃ多いよね。もうネッシーもびっくりする。どこ行こうかな言うてなるね。あとやっぱ山梨言うたら富士急ハイランドですよ。行きまくってそう。みんな山梨の人はみんな絶叫系に強い。常に声枯れとるね。あ、常に唇の裏乾いとる。静岡県ね、これ穏やかな温厚な人が多いイメージだね。特に伊豆の方超穏やか。もう人にビンタしたことない、殴ったことないけど、ここバリ綺麗。あとやっぱ静岡言ったらお茶がね、あれもやっぱなんかこう穏やかなイメージを出すよね。静岡ってなんかこの和のイメージなんよ。ほんま日本って感じ。富士山があってお茶があるでしょ。静岡の人はみんな着物着とるイメージやね。センス持って朝から仁王立ちでご来光を拝む。静岡ってサッカーの選手が日本一多いよ。みんなうまい。90歳のおばあちゃんとかでもサッカーうまそう。主婦も買い物帰りに買い物袋パーン蹴って縁側にストーンって入れるよ。あとやっぱ静岡うまい飯が多いね。浜松餃子とか、あとうなぎとか。よく太らんなと思ったらやっぱこれみんなサッカーしとるけん。あと爽やかハンバーグ、あれ最高じゃね。わざわざ食いに行く人もおるよね、東京から。俺も行ったもん。もうね、ジューって音が最高なんよ。めちゃめちゃ音鳴っとるよ。ジュー。もう店員も言っとるよ、ジュー。ただね、静岡遊びに何回か行ったんだけど、やっぱ東京に帰るバリ遠い。静岡の人って遊ぶとき東京派と名古屋派に分かれるよね。たまに逆に長野行こうっていう人おりそう。愛知県。愛知の人はみんなイケとるイメージやね。格好もおしゃれなんよ。やっぱラッパーが多いイメージがあるけん。ネックレス2、3個つけとる。あとやっぱね、地元愛が強いね。あとストイック。仕事とかね、あと夢を追っとる人が多そう。愛知はカフェが多いね。特に名古屋。もうみんなコーヒーずーっと飲んどる。もう目バキバキ。あとやっぱ愛知といえば中日ドラゴンズ。全員大好き。愛知県の学校の先生はみんな立浪監督を意識しとる。味噌カツがうまい。米なんぼでもいけるよ。一番米が進む料理やろ、あれ。味噌カツ食い終わっても余韻でもう一杯いける。あとチャリのこと蹴ったっていうよね。チャリ蹴られた時なんて怒るんかな。蹴った蹴ったやろっていう。車は全部トヨタ車。すべてトヨタ車。蹴ったもトヨタ。長野県ね、これ几帳面な人が多い。賢いイメージあるね。勉強熱心な人が多いってよく言われとる。なんと長野県って博物館美術館が日本一多いんよ。こうなんか吸収するんだろうね、みんな。あとやっぱ自然が多いよね。水絶対うまい。水で米食えそうやもん。ほんで長野ってね、やっぱ涼しいんよね。俺去年軽井沢行ったんだけど、真夏にバリ涼しい。ほんま嘘みたいに涼しいの。多分長野県ってでっかいクーラーがあるんよ。ブワー冷風でと。あと星バリ綺麗。絶対プラネタリウムやわ、あれ。長野って多分ね、室内なんよ。あと長野の友達言うとったけど、高校卒業まで海見たことなかったっていう。結構多いらしいね。海に面してないけど、そういう人多いんだろうね。小学校の時教室内で海ってのがあるらしいぜみたいな。またまた。本当だよ、あるんだよ海。完全進撃の巨人の会話。俺もね、長野ね、やっぱり行ったんだけど、上田市とか最高だったね。サマーウォーズの舞台になったっていう。上田市の駅前の魚民で飲んで野宿した記憶ある。あとやっぱ野沢菜が有名。野菜が多そう。バリ野菜食う。ちょっともう緑になった人おるよね。バリ健康。健康すぎてちょっと具合悪い人おるよね。健康すぎて。なんと長野って健康寿命男女ともに日本一なんよ。もうデータとして出とるけ間違いないね。
じいちゃんばあちゃん常にダッシュしとりそう。バス追い抜くよね。あとキャベツキノコの消費量日本一。具合悪い人みんな長野に3年ぐらい住んだ方がいいね。岐阜県、結構落ち着いた人が多いイメージやね。なんかみんなでワイワイ騒ぐってより仲間で遊ぶみたいな。身内には優しいってめっちゃ言われるよね。で、岐阜の人と仲良くなればよくしてもらえる。あのね、方言が独特なんよ。岐阜の友達もずっと何々なもんでって言うんよ。ちょっと腹減ったもんで飯食おうとか。一日300回ぐらいおったね。途中学園入ったらもうもんでしか言うてなかったもんね。あとやっぱね、岐阜ってね、アニメの聖地が多いんすよ。俺の大好きなあの、氷河ってアニメの舞台になったのが高山市なんよ。君の名も岐阜がモデルになったって言われとるし、絵になる場所が多いんだろうね。一回行きたいね。滝の数も日本一らしいですよ。で、なんかすごい映える場所が多いんだろうね。個人的に岐阜で行きたい場所めちゃめちゃあるんよ。あの、養老天命反転地っていうアートの世界、芸術作品の中に入り込めるんよ。すっごい不思議な感覚になる。あそこに行ったら感性磨かれるね。あと白川郷、これも行きたいんよ。あそこ行ってマッチングアプリのアイコンの写真撮りたいね。岐阜はね、奥深いよね。新潟県、これめっちゃ雪に慣れとるイメージ。忍耐強いよね。新潟バリ広いけん土地感がわからんよね。新潟の人も今自分がどこにおるんか地図見んとわからんと思う。俺どこ住んどんや今。あと新潟県でなんと離婚率が一番少ない県なんよね。全然誰も離婚せんっていう。これちょっと俺考えたんだけど、離婚率が少ないと離婚しにくいと思うよね。周りが離婚してないけん、誰かが一回バーンって離婚の火蓋切ったらボロボロ離婚しだすかもしれん。一気に1位になるかも。でもこれ面白いのが、富山県が離婚率が2番目に低いんよ。ほんでそっから秋田、山形、石川と全部離婚率が低いんよね。これ絶対俺雪かきだと思う。夫婦で雪かきしたら夫婦仲が強まるの。夫婦うまくいってないところは2人で雪かきしたらいいね。何十年かぶりにキスすると思う。俺もね、2年前かな、新潟行ったんですけどね、バリ遠いね。高速走って全然つかん。もうこれ道路動いてないと思ったもんね。逆方向に。新潟は枝豆の消費量日本一なんよ。食うのバリうまいね。ポーンって出す。ポーン。たまにポーン勢い強すぎて佐渡島まで飛んでくる。時の口にポーン。あの新潟の寺泊まり行ったけど、あっこ最高じゃったね。魚介類がね、その辺で焼いたりしとんよ。炭火焼きで。それと日本酒ちょっと飲みながら。あそこに家建てたいね。石川県。これ面倒見のいい優しい人。あの加賀藩を守るためにことを荒立てないようにして加賀藩を守ったよ。その意識がちょっとあの未だにあるっていう。とにかく平和主義ない。いやでも平和主義が一番ですよ。世界が石川県だったら平和になるはず。俺あのカレーが好きなんだけど、カレー好きとしては金沢カレーバリうまいよね。ちょっと味が濃くてね。あれなら俺ワイシャツ汚れても喜ぶ。やっぱり石川県で10万人あたりのカレー屋さんの数が日本一ない。ね、海の幸もうまいし日本酒もうまいし最高じゃね。石川県の人って常に手がこうだと思う。こっちはこう持っとるね。一生日演歌歌うのバリうまそう。そんなね、石川県でこの結構豪快なイメージだけど、びっくりしたのがケーキの消費量日本一なんよね。全然イメージなかったわ。多分みんな隠れて食っとるね。カーテン閉めて。富山県ね、富山の人はクールなイメージ。いつか富山を日本一にって思ってそう。野望があるよね、野望が。なんかね、勝手に思うけど、この福井県に対抗意識ありそう。富山といえば黒部ダムがあるけん。あれは強力な武器ですよ。黒部ダムなんてみんな行くんだけど、あの、プロジェクト X 見たらみんな行く。富山県であの、地震とか台風の被害がとにかく少ない。バリ安全な県なんよね。守護神がおるんかもしれん。だけどね、多分ね、富山のイメージがあんまり湧かないって人は、やっぱあの、ニュースに出ることが少ない県だと思う。これいいことなんよね。あと、富山のブラックラーメンバリうまい。黒胡椒が効いとんよ。振っとるね。厨房で全員くしゃみしとるよ。ブレクション。あとちょっと面白いのが、人口10万人あたりのそろばん教室の数が日本一なんよ。みんなカチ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 。暗算バリ得意。あと富山県で持ち家の比率が日本一。すぐ家建てる。家買うときも暗算。カチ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 。よし、買った。あとウォシュレットの普及率日本一。そんだけ普及しとったらウォシュレットないトイレ見たらブチ切れるよね。地になったらどうすんじゃい。福井県、これリーダーシップがあるって言われるね。周りから頼りにされる存在ない。リーダーシップないわね、あの人って言われとっても、福井出身って分かった瞬間、じゃあリーダーシップあるんかもってなる。方言のイントネーション独特なよね。独特の言い回し。グラスいっぱいにお酒とか入っとることをツルツルいっぱいって言うらしいんですよ。ツルツルいっぱいって言われたらみんな髪の毛気にするよね。あと47都道府県でイオンモールが唯一ないらしいです。じゃあどこで知り合いと会うんと思うよね。イオンモールなんて知り合いと会う場所だけど、一回俺エスカレーターのすれ違いざまに会ったことあるもん。あと福井県ってね、これすごいのが都道府県幸福度ランキング毎回1位なんよ。4回連続1位とか、要は日本一幸せを感じる県。
これいろんな統計の結果から出されたんだけど、例えば働く女性の割合が日本一らしいんですよ。あと子供の運動能力も日本一、子供の読書時間、不登校の児童が日本一少ない、あと子供の学力、これも日本一。だから福井県って宿題の数がバリ多いらしいよ。それを幸せと感じるかどうかはね、個人のあれやけど。でも毎回1位ってのはみんな幸せですよ、やっぱ。みんなニコニコしたいの、福井の人。小鳥とか止まっとるよね、肩に。移動は常にスキップ。あとやっぱカニが有名よね。カニ食うのバリうまそう。もう手元見ずに食ってそうよね。カニのエキス吸う力バリ強い。部屋の家具が寄っていくよね。ズズズズズ、チュー、ズズズズ。どうも、向井ワンダーランドです。いつも動画を見てくださりありがとうございます。ということで、今回は都道府県の偏見、中部地方編ってことで、俺やっぱね、石川県とか福井とか辺、ぐー回りたいね、富山とか。もう俺ね、もう刺身と日本酒が大好きだけん、常に刺身を口に入れてたいね。フリスク感覚で刺身を食いたいよ。ほらやっぱね、ピッチピチのぷっぷりの刺身が食いたいけん、やっぱ辺ったら相当うまいじゃろうね。あとやっぱね、岐阜、さっきも言ったけど、この岐阜は行きたいよね。下呂温泉行ったことあるんだけど、2時間ぐらいしかおらんかったけん、もっとじっくり泊まりたいね。あとやっぱ静岡、浜松はね、俺行ったんだけど、浜松餃子食いに。浜松駅降りて俺すぐ餃子がバーあるかと思ったよ、宇都宮みたいに。ほんならね、だいぶ離れとるよね、駅から。てか俺すき家で飯食ったもん、朝飯、マジで。青春18切符で、東京から広島まで、鈍行で帰ったことがあるよ。朝始発で出てからね。まあ浜松ちょうどいい時間だったけん。浜松餃子ないけど、すき家で食った。うまいけどね、すき家。山梨は富士五湖とか行ったね。富士五湖っていう5つの湖があるんだけど、何年か一度に現れる6個目の湖があるんよ。赤池っていう、その伝説の湖を探しに行ったよね、去年。冷え上がっとったけどね。というわけで、何か偏見シリーズ、ランキングシリーズのリクエストありましたら、コメントいただけると嬉しいです。あと、ツイッター、インスタもやってますんで、よかったら覗いてみてください。チャンネル登録、高評価、ベルマーク通知、よろしくお願いします。以上、向井ワンダーランドでした。